約関数年表第11章、夢のシーケンス4アットマーク米空軍バーチャルリアリティハイブリッドリサーチベータ、エピソード1、2021年2月25日。チームハーフムーンとチームひまわりから、夕方早くに居酒屋で待ち合わせをするようにというメッセージが届きました。メッセージを読んでから1秒後に競技場にログオンしました。居酒屋の廊下は、新しく投稿された逃亡者のリストをめちゃくちゃにしたいつもの容疑者でいっぱいでした。私は自分の道を突き進み、真ん中に行き、そこで潜在的な雇用主を探しました。どちらのチームも到着していませんでした。私はさまよって、バーエリアに行き着きました。肥大化したフライバーテンダーが勤務していた。空の便はありませんでした。私は左側に立ってカウンターを叩き、体の不自由な種の注意を引きました。他の人はイライラした表情で私を横目で見ました。黒と無色の省略記号の形をした目で、肥大化したフライバーテンダーが首の後ろの髪を立てました。その巨大な外観は私のアルコール消費量を減らすように私に思い出させました。その小さなピクシーの翼急速に扇動した。自然だけがそれらの小さな翼がどのように持ちこたえることができるかを理解することができました。そのような重い体重。肥大化したフライバーテンダーが口を開け、ゼリー状のスラッジが滴り落ち、ダウン。それはあなたです。私は何度かカウンターを叩いていった。ほら、あなた、私はいつも手堅い今ではない。これをもう一度やり直さなければならないのですか？肥大化したフライバーテンダーが尋ねた。プレイヤー2501ブラックリストに載っています。あなたの種は無理だ、と私は叫んだ。人形使いは、プレイヤー2501、侮辱と自己主張は競技場では禁止されています。冗談だよ、と私は言った。絶対最後の警告、と人形使いは忠告した。私は肥大化したフライバーテンダーに軽蔑的な視線を向け、そして離れましたそこから。居酒屋のサタンからシーンを勉強しました。いつもだった彼らが従事している間、彼らの頭を持つ容疑者は薄暗いろうそくの明かりの上に垂れ下がっていました。懸命な会話。すべてのテーブルが占有され、すべてのテーブルで占有者は彼らの鋭い観察を表現する。私は居酒屋の一方の端から他の開いた耳と開いた目。わずかなものと引き換えに雇用が欲しかった。XPS または賃金の戦闘力、CP、非常に少数の XP を提供するミッションまたは少量の CP が初心者や初心者に適していました。経験豊富なプレイヤー私はそのような些細なことに時間を無駄にしませんでした。プレイヤー2501、話そう、と半月のアバターを持ったプレイヤーは言った。飲みましょう、とひまわりのアバターが提案した。私の寛大な雇用主、私は入る。バーエリアで、私は二人の間に座った。肥大化した肺が浮かんでいた。半月のアバターから注文を受けたので、軽蔑的な表情を見せてくれました。ひまわりのアバター、私は肥大化したフライバーテンダーに指を弾いた。いつものように、そして、それを早くしてください。肥大化したフライバーテンダーは、つぶやきながらホバリングしました。そう聞きました。私はそれを言いました。真実ではない。半月のアバターは、プレイヤー2501にはいくつかの仕事があります、と述べました。高額な支払いで、とひまわりの一人は言いました。二人の肥大化したフライバーテンダーが私たちの飲み物を持ってきました。恐ろしい生き物はつぶやいた何か、それから他のクライアントにサービスを提供し続けました。私は入っている。と私は彼らに言った。彼らが彼らの考えを変えていないことを望んでいた。過去から経験上、私はこれら二つのチームが彼らの支払いに寛大であることを知っていました。ハーフムーンは、おそらく最初に仕事の説明を聞くべきだ、と言った。これらの仕事はかなり非正当的です、とひまわりは言いました。
私はあなたが提供している高額の支払いについて聞きたい、と私は彼らに言った。レベル10のインフィニティキャストカード、とハーフムーンは語った。私はバースツールから落ちました。私の飲み物は私の現在の仲間や他の人に飛び散った近くに座っていた人。レベル10の無限キャストカード、レアの中で最もレア、インクルード。操り人形マスターは、それらのうちの3つだけを CACH 都市に承認しました。上位 1% のみ最も裕福なプレイヤーがそれらを受け取りました。レベル10のインフィニティキャストカードで、私のキャラクターレベルは指数関数的に上昇します。それは私のステータスを新しい高さに引き上げるでしょう。夢にも思わなかった。仕事の説明の短いバージョンをください、と私は彼らに言いました。ひまわりは何をしてはいけないかを示すのは不適当なテストの存続です。特定の生存試験で、あなたが私たちを監視する代わりに、私たちはあなたを監視し、あなたのパスまたはから学びます批判に失敗する、と語った。プレイヤー2501は複数のシナリオを経験します、とひまわりは言いました。考えさせてください。レベル10のインフィニティキャストカード、受け入れます。私は彼らに話しました。私の二人の雇用主は、パペットマスターに合意したものをアップロードすることを許可しました。契約すると、人形使いは私を適切な任務に歪めました。シナリオ起動1、ハウスクリーニング。私は古い3階建ての前に立っていました。壊れた窓のある邸宅。邸宅と敷地の両方が覆われていました。ゴミや瓦礫。邸宅は他の邸宅と一緒に森林地帯にありました。近くはよく維持され、手つかずの手入れが行き届いていました。近所は空でした人、生き物の蔓延を取り除く、という指示を読み直しました。突然、高齢者車椅子のカップルが登場しました。彼らは私に眉を潜め、歯を食いしばった。老人は、家を取り戻したい、今欲しい、と叫んだ。急いで、ミス、と年配の女性は言った。あなたの馬を抱きしめてください。と私は彼らに言いました。契約の終了を保留し、これらの招待されていないゲストを私たちの家から取り除きます。老人は言った。操り人形マスターは、プレイヤー2501、フローは禁止されています、と送信しました。穴で埋め尽くされた通路をたどって、玄関に向かって進んだ。それの隅々まで雑草で覆われていました。ゴミとガラクタは数フィートの高さに積み上げられました。玄関は半開きでした。私が入った、そして私が見たのは外側。邸宅の内部は手つかずのままでした。革張りのソファ。輸入されたカーペット、ティーテーブル、絵画は見た目が汚くありませんでした。そこ。やってました。約関数年表第11章、夢のシーケンス4アットマーク米空軍バーチャルリアリティハイブリッドリサーチベータ、エピソード1、2021年2月25日。チームハーフムーンとチームひまわりから、夕方早くに居酒屋で待ち合わせをするようにというメッセージが届きました。メッセージを読んでから1秒後に競技場にログオンしました。居酒屋の廊下は、新しく投稿された逃亡者のリストをめちゃくちゃにしたいつもの容疑者でいっぱいでした。私は自分の道を突き進み、真ん中に行き、そこで潜在的な雇用主を探しました。どちらのチームも到着していませんでした。私はさまよって、バーエリアに行き着きました。肥大化したフライバーテンダーが勤務していた。空の便はありませんでした。私は左側に、